よ、ノア、元気してるか？こっちは問題ないよ、ボレアリス。そっちは？相変わらずってところだな。本国から食料の供給がない分、調達班なんかは大忙しだが。ところで要件は、近況を聞くために連絡してきたんじゃないんだろ？そうだ、お前らに情報が一つなんだった。情報？コロニー5についての話だ。コロニー 5？ 確かかなり高ランクのコロニーだったと記憶してるけど。ああ、俺らも偶然知ったんだが、つい先日黄金ランクに昇格したらしい。らしいんだが、これがどうもな。どうもとは？黄金ランクの昇格は実に40年ぶりなんだ。黄金でいや、戦いが面積される。だからどこもがむしゃらに黄金を目指す。俺たちもそんなんだったな。しかしだ、どのコロニーもこの件についちゃだんまりだ。まるでコロニーの存在そのものがなかったかのようにな。直接回線で連絡を取ってみたんだが、まるで応答がねえ。何かあったのかな？実はコロニー5の軍務長ウルスラはうちの軍務長と親しくてな。エセルと？軍務長が白金を排除した2年後くらいだったが、ウルスラも白金を排除した。カムナビを公的出店ならウルスラは盟友みたいなもんだな。もしかしてカムナビの件がなかったらボレアリスたちが黄金に？な、その可能性は高かったろうな。なら余計に気になるよね。ねえ、そんでその調査に行こうと思ってる。連絡が途絶えてまだ6日だ。何か事故ったんなら助けられるかもしれねえ。日時計ないんだろ？大丈夫なのかよ、俺たちみたいになったら。そん時はケツまくって逃げるだけよ。相手はウルスラだ、ほっとくことなんてできねえ。軍務長が今ここにいても同じ結論だったろうさ。手伝わせてくれねえか。ユーニ、どうしたんだ急に。実は。お前なんでそん時に言わねえ。水臭いぞ。悪い、確信持てなかったからさ。つまりユーニは以前黄金ランクのコロニーに所属していたことがあると？多分。前の自分を知りたいとかそんなんじゃねえんだ。なんでコロニーがあんなになったのか、それが知りて。メビウスが関係してるって言うんだな。あの影、間違いねえ。だからか。わかった、俺たちも手伝おう。ノア、お前いいのか？そりゃお前たちが手伝ってくれるってんなら心強いが。とかなんとか言ってこの展開期待していたんじゃないのか？全部お見通しってか、かなわねえな。ユーニとインタリンクした際に見るあの記憶、あれは夢とは明らかに違う。僕はそう感じた。ああ、俺もそう思う。ミオとセナはどう？依存なし、行きましょう。うん、私も協力させて。ってわけだ、ノダイ。毎度すまねえな、厄介ごとに巻き込んでばかりで。よせよボレアリス、こいつは恩義みたいなもんだ。だよな。ご飯美味しかったしね。セナ、おかわりしてたもんね。わかった、俺はこの後出発する。合流地点はここでどうだ？インビディアサンドか。了解した、俺たちも準備を整えたらすぐに向かうよ。じゃあ現地でな。ああ、現地で。ノアさん、黄金のコロニーに行くですもん。ああ、そのつもりだけど。だったらマナナも連れてってくださいですもん。構わないけど、なんで？黄金のコロニーには
すんばらしい食材が供給されるって聞いたことがあるですもん。マナナ、その食材を使ってすんばらしい料理作ってみたいですもん。マナナの料理のレパートリー増えるかもね。ですもん。確かにそれはありがたいな。いいよ、断る理由はない。マナナが行くってことは当然リクも行くも、反対はさせないもん。反対なんかしないよ、みんなで行こう。よー、お前ら案外早かったな。待たせるのは趣味じゃないからな。いいね。コロニー5の場所は？ああ、この先のロスカ大地だ。洞窟を抜ければ見えてくると思う。なら急ごうぜ、このモヤモヤ早いとこ吹っ飛ばしたい。ユーニが焦ったところで事態は変わらないもん。別に焦っちゃいねえって。注意した方がいいって言ってるんだよ、リクは。な。そうも。メビウスが関係しているなら、なおさらも。わかったよ。一応、自制はできてるつもりだけど、先走りそうになったら言ってくれ。ほえ、らしくねえぞ。足引っ張りたくねえんだよ。地形情報を更新した。これは良さそうなものを見つけたね。大丈夫、いつも通り行こう。回収。感じがするぜ。送ってあげないとな。
なあ、この傷、それにこの高さ、もしかすると。ああ、ウロボロスやメビウスの体格でないとこの傷はできない。あんたボレアリスだろ、エセルのコロニー4の。まあ、そうだ。ならお前ら違うのか。違うとは。違うんだな、あの化け物の仲間じゃないんだな。化け物って。よかった。あ、突然だったんだ。軍務長が黄金を排除した翌日の夜にあいつは来た。アグヌスの兵器でも土着の生物でもないことは一目で分かった。笑ってやがったんだ、俺たちを殺すために。あいつは メビウスだね、間違いない。だが、なぜコロニー5を。それを確かめに来たんじゃねえか。理由あるはずだろう。コロニーは、ウルスラはどうした。わからない、俺たちも逃げるのに精一杯で、隠れる場所を探して、そしたらあんたらが。そうか。もう目と鼻の先だね、行く。当然だろ、もしまだメビウスがいるってんならぶっ飛ばす。ああ、見たところ彼らはメビウスの支配を受けていない。守るべき対象だと僕は思う。俺もそう思う。あんたら一体。アグネスとも一緒だし。ことが済んだら詳しく聞くといいぜ。たまげるぞ。よし、じゃあ進むとしますか。その前に彼らを安全な場所まで護衛しよう。怪我人もいるみたいだし。ああ、そうか、確かに戦闘は無理そうだな。洞窟の入り口はどうだ。あの辺りなら危険はねえ。洞窟の入り口か、分かった、そうしよう。あんたら恩に切れよ。までいなかったよな。ああ、ムクロに引き寄せられたのか。こんなに貴重なものが手に入ると。はい、一掃しましょう。入ると。もう少しで外だね。ああ、ここから出りゃひとまずは安全だろう。
お前たちはここにいろ。コロニー5へは俺たちが行ってくる。すまない、本来なら俺たちが行くべきなのに。なんと礼を言ったらいいか。礼ならこいつらに言ってくれ。主に戦うのはこいつらだしな。なんだよそれ。まあいいじゃねえか。とにかくウルスラのことなら俺たちに任せろ。命の日時計まだ輝いてる。わずかだね、命の量。兵士、ほとんど残っていないんじゃないか。断罪の最中に来るなんて。断罪の最中？あ、ひょっとして気づいちゃった？何をだ。なんだ違うのか。ちょっとがっかり。コロニーランクのことに気づいたから来たんだと思ったのに。ランクだって？そ、ランク。あんたら必死にあげてたでしょ、楽したくて敵の命奪ってさ。何が言いてんだてめえ。もうバカでしょあんた。これだけ状況が揃ってんだよ。ちょっと考えればわかるでしょ。んだと？ふん、バカにもわかりやすいように教えてあげるね。あのね、コロニーランクを作ったのは私たち、メビウスなの。土暮れに始まって、次が聖堂。聖堂の次が釈堂。釈堂から黒金。黒金から鋼。鋼から白金。そして、白金から黄金。あなら、もう必死になってさ、毎日毎日殺し合ってたよね。答えろ、何のためにランクを作った？だってその方がモチベ上がるでしょ。何？人間ってさ、常に目的が必要じゃない？グレードをグレードアップしたいとか、美味しいご飯食べたいとか、長生きしたいとか。こいつ。私たちはそれを与えてあげてるだけ。
上がってる最中ってさ、すっごく輝くんだよ、命。もう最高だけど、上がりきっちゃったらあとは下がるだけ。そしたら役に立たないもんね。だから刈り取るの。最後の抵抗を見せる最後の命の輝きをね。つまり黄金ランクは見せかけだったと。だから言ってんじゃん、モチベだってさ。今まで騙してきたんだな。そんなことも知らずに私たちは戦いを。はあ、何言ってんの。勝手に突っ走ってったのはあんたらでしょ。誰も強要なんてしてないし、何より喜んで殺し合ってたじゃん。喜んでなんかいねえ。喜んでなんかいるもんか。ずっと怖くてそれでも戦うしかなくって。黄金まで上がれば戦わなくて済む。それは、それをてめえらは。バカだからでしょ。ちょっと考えればわかること。考えるのを放棄したのはあんたら。冗談じゃねえぞ。考える暇さえ与えなかった奴らが言うことかよ。だからバカだって言ってんの。与えられるものしか受け取らないで、それで文句言われたってねえ。この野郎、言わせておけば、あたしらの命を何だと思ってる。ユーニ、こいつわざとムカつくこと言ってるだけも、冷静になるもん。リク、こいつユーニたちウロボロスが怖いもん。だから冷静さを失わせてやっつけようとしてるもん。私たちが怖い。あんたちょっとだけ賢いね。ノッポンって不干渉って聞いてたけど違うのか。まあいいや、ちょっと予定が狂っちゃうけど、ついでに刈り取ってあげるよ、その命。残らず全部。コロニーの登録完了。全部私が刈り取ってあげるよ。少しは抵抗してね。気持ち遊びやがる。許さない。ここで終わらせるわよ。これでもっと戦える。あいつを先にやってよ。了解。
るぞ。
くら頭を使ってみるか。おう、やってやる。最初は私。やるのがさ、おかげさまでね。けど言っておくよ、別に好きでやってるわけじゃない。生きるためにやってるだけさ。変わんないね、ただの兵士だった頃と。死ぬのが怖くて必死に殺し合ってた頃と大違いだよ。もう自分のためだけじゃない、いろんな連中の思いがこいつには乗っかってるんだ。だからもう怖がらない。私たちの本当の命を取り戻すまでどこまでだって進んでやる。へえ、言うじゃん。ならどこまで来れるか見せてもらおうじゃない。おーおー、逃げる気満々の物言いだな。当たり前でしょ、私は忙しいんだから。あんたらだけに付き合ってらんないの。じゃあね。何だったんだろうな、俺たちの戦いって。結局どこにいたって戦いはなくならないんだな。生きてる限り俺たちは戦い続けるしかない。それは変わらないよ。逃げられないってか。どう捉えるかさ。食料を調達するのだって、作物を育てるのだって戦いだろ。
面白いこと言うな。戦いなんてただの言葉さ。ただの言葉なら大事なのは何をするかだな。中身の方がよっぽど大事だ。私さ、見つけられたと思うんだ。あんたやエセルや他のいろんな連中のおかげで。そんでもう怖がらないってか。僕たちは皆同じさ。完璧じゃない。未だに一瞬一瞬の恐怖はある。だけど止まらない？うん、エセルがそうであったように、私たちも進みたい。私たちが望む道を。どこまでだってな。なあ、あのことだけど。実際に目にするのとでは違うな。
鉄巨神、なんでこんなところに。どうやら狙いは僕たちではないようだな。追ってみるか。僕は火の粉を自ら被りに行くほど愚かではない。んだと？なんつやめとけ。で、どうするノア。ああ、あれが鉄巨神なら、そこには命の火時計に縛られた人たちがいるはずだ。歓迎されないかもしれないよ。それだけで済めばいいが、執政官メビウスがいることも考慮すべきだ。ああ、だからこそ王にしても罠にしても慎重に考えないと。ねえ、あれ。あれはこの前イスン島で見た鉄巨神じゃねえか。じゃああそこにメビウスもいるかもしれねえってことか。いきなり襲われることもあるかもしれない。気を抜かずに行こう。ああ来客か。てめえはメビウス。だけどな、まあ落ち着いて飯でも食ってけや。飯は元気の源。お前ら飯食ってないって言われんだぞ。言われねえよ。なんだよこいつ。どいつもこいつも喜いもんな。ねえ兄ちゃんや。ぶったたくんじゃねえよ。大体俺は飯なんか取って食おうってんじゃねえんだ。来いよほら。無視はできないよな。俺は海が好きでよ、こいつに乗って旅してんだよ。旅だと？メビウスがか？おう、男の人生ってのは長い旅路よ。当てとなく歩いてりゃこういう出会いもあるもんだ。言っとくがな、俺らはメビウスっての信用しちゃいねえ。ひどい目に遭わされてきたか。そりゃ災難だったな。だがまあ、俺はメビウスをやっちゃうが、お前らに何かしろと命令されちゃいねえ。自由の身ってやつや。でな、海には泣くほどうめえもんもあるよ。バケモンみてえにでかいやつもいる。他にいるだけじゃわからねえことがここにあるって寸法よ。わざわざコロニーを巻き込んでてめえの道楽に付き合わせてるのかよ。そうさな。俺は鉄巨神から見る海が最高に好きでよ。そういうわけで俺は自由にやりてえから、コロニー15の執政官やりながらグルノちゃんも兼任してんのよ。他のメビウスからはティーダなんて呼ばれちゃいるが、ここで会ったのも何かの縁だ。お前ら気楽にキャプテントライデンと呼んでくれや。こいつどうかしてるぞ。キャプテントライデン、あんたの言っていることはわかる。だけどノア、話に乗らなくていいって。そうですもん。この人の言うことをまともに聞いちゃダメですもん。思いつきでむちゃくちゃしてくれますもん。おかげで散々ですもん。おー
よ。思い立ったが何とやら、もかには何も起きやしねえんだぜ。キャプテンはすげえんだぞ。こんなブサイクななりだけど、でけえモンスターをぶっ飛ばすんだ。まあね、俺は強いやつが好きだからよ。そういうやつを求めていろいろ巡ってるってのも。ああ今ブサイクって言った？海だろうと空だろうと、でっけえもんをバッタバタとなぎ倒すんだぞ。はあ、なるほど。ブサイクって言ったよな、こいつ。おい、ミオも相手にするのはやめようぜ。メビウスなんてろくなやつじゃねえんだ。おお、兄ちゃん方よ、せっかく来たんだ。俺と一発勝負しねえか。勝負？風の噂で聞いてるぜ。兄ちゃんら相当腕が立つってな。俺は強いやつを見ると燃える男よ。勝負しようぜ。何言ってんだよ、やるわけねえだろ。逃げんのか？ああ、そう、逃げんの。ああ、ウロボロスの尻尾をまくってか。ああそう、へえ、逃げんのか。やってやろうじゃねえか。やめておけランツ、こんなやつを相手にするだけ時間の無駄だ。一歩引いた感じで悟しておけば火の粉が降りかからず戦うこともないから楽でいいよな。本心でビビり倒してるのを悟すように見せかけることでてめえのメンツを保とうってか。メビウス怖いですってことだろ。逃げるってことでいいのかな。やってやろうじゃないか。よし決まりだ。元気なやつは好きだぜ。おう、アビディ準備しろ。海の男の三番勝負。というわけでこの場を預かったアピピが勝負の説明をいたしますも。え、本当にするの勝負？ルールは簡単ですもん。このコロニー15付近にある3つの島にそれぞれお題を用意してますもん。そのお題をより早く達成したチームにポイントを差し上げますもん。ふん、その程度のこと僕たちにとって造作もないことだ。てっきり殴り合いなんて言うと思ってたんだがよ。軽蔑罪だね。殴るばかりが勝負じゃねえんだ。ちなみに勝負を見届けるために各島にはコロニー15の兵士たちを立たせていますもん。あなたたちは全員で、キャプテンはキャプテンを含め4人で勝負ですもん。あ、お前ら人数不利じゃねえのか。いいのかよ。客にはハンデつもてなしをしてやらなきゃよ。こいつなめやがって。吐いた唾を飲まないようにするんだな。男に人間はね。さあ全員でかかってきな。準備はできましたもん。最初はイスン島ですもん。ロゼさんからお題を聞いてほしいですもん。じゃあ、用意スタートですもん。コロニーを登録っと。新顔が増えたな。邪魔せんならぶっ飛ばす。やっつける。オリオール支援ありがとよ。お兄さんが相手になるよ。セナの力もっと熱を出す。スピードスパイク絶好調だな。グッド見えた。ルソンズブラストブラスト。無双時お兄さんも。
一気にやってやろうぜ。ああ、こっちは任せてくれ。まだまだ私は怖いわ。クロスエイド、これじゃどうする。セイバーストライク、レゾナンスクラッシュ、フォローする身にもなってほしいな。うわぁ、とってもレアだ。よっ、見つかったか。お兄さん、私が相手になるよ。支援ありがとよ。そこです。レゾナンスクラッシュ、やらないよ。セイバーストライク、エアパンダ、スカムエフォンド、待ち受けねえの。優勢だ。たまには力技も悪くない。じゃんけんはあたしにかかればこんなもんだ。まったく、フォローする身にもなってほしいな。みんなと息が合ってきた証拠だ。そうだろ、太陽。これって珍しいもの？終わったぞ。どうだ？見てたよ。あんたらすごいね。キャプテン、遅かったね。今回はあんたの負けだよ。でかい口叩いた割には大したことねえじゃねえか、キャプテン。おいおい、バテてんじゃねえか。ハンデでもつけてやろうか。ん？今日は調子が悪かっただけだ。次行くぞ、次。お前ら芋引いて逃げんじゃねえぞ。リダーラ島に来い。なんで勝ってる私らが逃げんだよ。実際に目にするのとでは違うな。
聞けたよ。腹減った、なんか食べ物終わっと。なあ、あのことだけど。さあ行こうぜ、先は。長いんだからよ。僕の指示に従ってくれ。逃げるしか前の敵がいるよ。せっかくだ、回収していこうぜ。俺たちが選んだのはこいつだ。ほほう、これは。へ、先を越されてか。ずいぶんのんびりしてんじゃねえか。俺はおめえらと違って目利きができる分時間をかかんのよ。ってなんだお前らのそれは、石か。石ころで俺に買うとってか。んだと。俺はこいつだ、見りゃあげんだろ。俺の方がでけえ。確かにでけえ。ほう、さすがキャプテン。それはこの辺りじゃ頬が落ちると言われる美味しい果実です。そうですもん、マナナも知ってますもん。へえ、どうやらこいつは俺の勝ちの。でも勝者はお客人です。ああ、自分は最も価値のあるお宝と指定しました。お客人が持ってきたこれは
果実の10倍の価格で売れます。キャプテンのは確かにうまいんですけど、そこら辺にあるもんですから。そこら辺にあってもでけえしうめえだろ。大は小を兼ねるだろ。価値とはすなわちサイズ、俺の価値。そうですもん、この味こそお宝ですもん。お前どっちの味方してんだよ。マナナ嘘はつけませんもん、美味しいものは大事ですもん。そういうわけだ、俺の価値だな。勝ってねえよ、潔く認めやがれ。キャプテン、負けを認めないのは男らしくないですよ。で、俺をここまで追い詰めれたやるじゃねえか。だが次はそうはいかねえ。見てろよ、アルカフォール半島に来い。ボコボコにしてやるぜ。気が抜ける人だね。僕の指示に従ってくれ。みんな、応戦の準備を。敵は私が引き受ける。見つかったみたい。どうする。私がおとりにならなくちゃ。敵は私が引き受ける。
どうしたんだお客人。どうしたって、お前こそこんなところで何してんだよ。ダメだぜお客人、モンスターを倒さなきゃって自分この説明したか。してねえよ、お前がいなくて別のやつに聞いたんだよ。じゃあなおさらダメじゃないか。こんなとこで時間潰してじゃ負けちまうぞ。足跡辿ってたらここに着いちまったんだよ。あ、こっちにも足跡があるよ。仕方ね、こっちを辿ってみるか。頑張ってくれよなお客人。もたもたしてるとキャプテンに抜かれちまうぜ。見つかってしまったようだな。いいことだよね。面倒なのに見つかっちまった。お兄さん、そっちはダメだって。リスクル攻撃を継続する。いい動きだな。はい、ハーモニーキューセイバー撃ち抜くよ。ストライク期待に応え、私の指示を続けるから。ユーニ、いけるか。アンブレイカブルハート。マジブレイカブルハート。つむじかぶニコナイスフラッグ。ラフライエッジ、力が溢れてくる。ああ、いい感じだ。まだまだ、私が敵を続けるから。セナ、もっとやってやれ。こんなに。ユン、君に任せる。私の番だな。お兄さん、敵を続けるから。みんなの怪我は私が治すよ。ありがとう。力が溢れてくる。こんなに。絶対に。熱が溜まってきやがった。あいつらはまだ見えねえ。よし、さっさと鉄巨神のところに戻ろうぜ。ああ、あの大男め、僕たちをコケにしたことを後悔させてやる。あのでけえやつはまだか。はい、皆さんの方が早く到着しましたもん。キャプテンはこういうのは弱々ですもん。ええ、また俺たちが遅れただと。キャプテン遅すぎですもん。お客人も待ちくたびれてますもん。まあ楽勝だったな、ハンデでもつけてやればよかったが。今回の勝負はお客人の海の男の三番勝負の四回戦。はあ、最後の戦いは殴り合いだ。それに勝った方が何ポイントだ。うっ、7丁っす。そういうことだ。よし、殴り合うぞ。ふざけんなよ、三番勝負って言っただろ。ああ、確かにそうだ。男に二言はないなどと口にしていた。へえ、男に二言はねえな。男はおかわりはしてる。こいつわけのわかんねえことを。わけがわからないのは最初からだ。あ、ランツ。あ、
よそ見をするな、海の男の理不尽パンチ。ランツ、大丈夫？何いきなり殴りかかってきてんだよ、てめえ。海で油断は禁物だ。男たる者、毎秒気を引き締めていけ。こうなったキャプテンは止められませんもん。みんな巻き込まれないように下がりますもん。くそ、何が理不尽パンチだ。もう許さねえ。遊びじゃ済まねえぞ。ケケケってこい。求めて相手にしてやる。この先
これで分かっただろ、俺たちの勝ちだ。なんつうタフなメビウスだよ。くそ、体が痛え。負けちまったぜ。兄ちゃんら強えな。一対一じゃなかったからな。知恵ね、タイマンなら俺の勝ちだったろうや。でね、悪くねえ気分だ。久しぶりにぶっ飛ばされたぜ。こっちは気分最悪だぜ。何だったんだって感じだ。疑問なんだが、メビウスならあの姿になることだってできただろ。なぜそうしなかったんだ。あれおめえ、俺ら信じてんのはこの原骨と俺自身の体のみよ。喧嘩にはそれ以外は不純物ってやつよ。いらねえもんを使ったところで面白くねえ。ドライデン、お前。まあ本当はよ、長く生きているせいでそのなり方を忘れちまったんだがよ。まったく聞いて損した。おう、兄ちゃん方よ、一つ頼みを聞いてくれねえか。お前、何でもかんでも唐突すぎんだよ。思い立った時を逃しは次を見ねえかもしれねえ。俺はそういう次を考えるのはやめてんだよ。それで頼みって何？ああや、あいつをぶっ壊してもらいたいと思ってな。命の日時計。お前、自分が何言ってんのか分かってるのか。俺はこの時を待ってた。日時計が消える時をな。本当にいいのか。ああ、ぶっ壊してくんな。俺が見ているこの前で。よし、行くぞ。あいつらを解放してやれた。もう壊しちゃった後だけど、本当に良かったの？兄ちゃん姉ちゃんには分からねえことかもしれねえけどよ、長いことメビウスをやってると、いろいろな死に直面する。そしてそいつはな、気持ちってやつを無視して突然訪れんだ。短い一生を精一杯生き抜いたやつ、最後まで生にしがみついたやつ、満足して死んでいったやつ、数えきれないほどのやつらに出会ってきたが、いいやつも悪いやつも等しく皆俺より先に死んでいった。でもそれってこの世界では当たり前のことでしょ？当たり前を当たり前と受け入れるには、俺は行き過ぎたってことだろうよ。人の生き様を見るうちに、こいつらが自由だったらもっと面白い、もっとバカをやれると、そう思うようになっちまった。面白い？ああ、腕力勝負なら負けなしのドギー、誰よりも海を愛したセレーナ、何度も戦争で肩を並べたガルド、
気のいい連中ばかりだったが、どいつもこいつも命の日時計が生きる目的になっていたのさ。なんとかしてやりたかったが、あれは俺の原骨でも壊せやしねえ。メビウス自らぶっ壊そうとしてたってのか。だが、できなかった。俺がメビウスだと強く実感したのはな、命の日時計をぶっ壊せずそのことを諦めた時だったってんだから、皮肉なもんだろ。あんた、でけえだけで何も考えてないと思ったけど、そうでもないんだな。確かに俺あれこれ考えるのが苦手だ。でもよ、俺が考えるのを諦めたそんな時、お前たちの話は耳にしたのよ。俺たちの話？ああ、メビウスをぶったたいて命の日時計までぶっ壊してるバカどもの話や。もうわかるだろ、お前らなら日時計に囚われたあいつらを解放してくれんだろうって思ったわけだ。否定はできないけど。確かに僕たちが命の日時計を壊したことで彼らは解放された。だが、だからといってメビウスと彼らは対等の時間を生きられるわけではない。野暮なことを言ってちゃしばらねえぞ、メガネの兄ちゃんよ。メガ、僕には体温という名前が。俺が言ってるのはここよ、心臓、心ってこと？正解だ、姉ちゃん。寿命は変わらねえけどよ、俺たちの絆ってのはあの瞬間に変わったんだ。あんた失政官だろ、部下との関係がどう変わるってんだよ。兄ちゃん、本当は分かってるんだろ、これからは上も下もねえ時間にも縛られない対等な関係ってことはや。対等？おお、俺と兄ちゃんたちも対等だ。殴り合いは恨みっこなしよ。それでこれからどうするんだ？そうさな、俺は次のでけえ敵をぶったたきに行く。これからよろしくな、兄ちゃんたち。メビウスと喧嘩するのは考えもしなかったが、何心配するな、俺は強い。それって私たちについてくるってことか？俺がいりゃ兄ちゃんらも心強いだろ。そりゃあまあ、あんたは強いけどさ。おいおい、俺たちはウロボロスだぜ。そもそもメビウスがメビウスと対立するというのか？ああ、や、ウロボロスと組んでメビウスと喧嘩するなんて千年生きたってあるかあげるぜ。俺は強いやつと喧嘩するのも好きだが、強いやつとバカやるのも好きだぞよ。どうする？裏表があるタイプじゃなさそうだな。それによ、俺は受けた恩はすぐに返すと決めてんだ。そうしないとお前らみてえなのはぽっくり生きやがるからよ。後ろから殴りかかってくるつもりじゃないだろうな。そんなことはしねえ、俺はいつだってバチバチに真っ向からぶつかる男だ。いや、俺はさっき後ろを見た瞬間に殴られたの。細かいことはいいじゃねえか、ね、悪い話じゃねえだろ。わかったよ、いいぜ、乗った。ランツ、そんな話聞かされちゃ嫌とは言えねえよ。そうだな、わかった、よろしく、トライデン。話が早くていいな、そういうのは嫌いじゃねえ。ただし、余計なことしやがったら遠慮なくぶっ飛ばす。いいな？ハハハ、肝に銘じておくぜ。まあ見てな、兄ちゃん、俺のスペシャルな能力で助けてやるからよ。ああ、はいはい、期待しねえで待ってるぜ。
の日時計がなくなってますもん。で、あいつらに説明してやらねえとな。ああ、忘れてたぜ。なんだよ、まだなんかあんのか。俺は強いやつにたぎる思いをぶつけてやりて、いつまでも戦っていたい。そうするには命は短すぎるって気持ちをメビウスになったあの時知った。一生の短さってやつを俺は恐れて生きてきたんだな。兄ちゃんらにぶん殴られて胸にあったもんが晴れた気分だ。燃えたぜ。お前ありがとうよ。お前らのおかげで俺もまた歩き出せるぜ。いいんだよそういうのは。さっさと行きやがれ。はぁ、分かってるよ。新規登録者を確認した。